俳優の竹内涼真30が主演を務めるドラマシリーズ君と世界が終わる日に、通称君セカの最後にして最大の戦いを描く劇場版くんと世界が終わる日にファイナルの公開初日舞台挨拶が26日都内で開催され、中条あやみ26のサプライズで登場した。中条は冒頭の挨拶が終了するとサプライズで壇上に上がった。シーズン3で衝撃的な最後を迎えた中条を演じる小笠原勇。本作にも回想で出演しており、ここに戻ってこられた、嬉しいですと笑顔を見せた。竹内は出てくれると思っていなかった。映画の中ではすごく大事なシーンで出ている。すごく悲惨な世界になる前の温かい穏やかなシーンで再会させていただいて楽しかったと、しみじみ。シーズンを重ねるごとに竹内演じる間宮卿の服装が過酷な状況によりビリビリになっていく。中条は君セカシリーズはどんどん間宮卿がワイルドになっていく。この映画では服を着ているのかが心配だった。ちゃんと服を着ていて安心しましたと笑わせていた。